どうもいつもお世話になっております。ムケマルです。今回はアルカリア零式ヘビー級位相の解説動画になります。早期攻略動画のため、大砲が固定される前の一例としてご活用ください。まずマーカーはご覧の通り。ギミックの流れは、このような図解で直感的に把握できるように解説していきます。それではよろしくお願いいたします。このボスは、特定のボス範囲を受けてしまうとエーテルが吸収され、ボスのバフがスタックしていきます。スタック8以上になると範囲がかなり大きくなったりするため、序盤での無駄な被弾は絶対に避けましょう。キラーボイス。全体攻撃です。軽減をしましょう。ハードコア。ヘイト1、2への強援範囲。タンクは北側でそれぞれ受けます。バンプストンプ。コウモリが多数出現します。ボスが中央に円範に攻撃。そこから白いリングが広がっていきます。内側のコウモリが当たる位置によって、最初の円範囲が縦横配置か斜め配置になります。零式ではプレイヤーがリングに当たっても大きな円範囲が出るため、すぐ当たらないようにしましょう。近接は11で白いリングが内側の中央マスのラインに来るまで待機し、遠隔は四隅に行きましょう。そこでコウモリに当たらないように見たまま回避し、リングが広がってくるまで待ちます。近接は、中央から広がる白いリングが内側マスのラインに来たら、そのまま十字3回の位置関係でリングに当たります。遠隔は四隅でコウモリをやり過ごし、後から白いリングに当たりましょう。じゃあ、ちょっともう一回最初から見ましょうか。別パターンです。近接は十字、遠隔は四隅に待機し、コウモリにぶつからないように。白いリングが内側マスを越えたら、近接は十字の位置関係で白いリングに当たって中央へ。遠隔は後から白いリングに当たって中央へ。ブルータルレイン。3連続の頭割りです。中央で軽減して受けましょう。サディスティックスクリーチ1回目。全体攻撃とともにフィールドが狭くなり、縦長になります。軽減をしてください。下から来る凶器を壊す DPS チェックです。凶器の直線範囲を避けつつ、ボスの2連続反面範囲を処理します。1発目と2発目の間隔が短いので、すぐに移動してください。ボスは位置を変え1回目は東から、2回目は西から、それ以降は南から反面範囲をしてきます。凶器のアンチとボスの背面に移動して対処します。最終マスで処理できなければ DPS チェックによる時間切れになります。落ち着いてやれば猶予があるので、凶器が青白く光った順番をしっかり見て、まずはボスの背面に行くことを意識しましょう。そして一発目を避けたらすぐに逆サイドです。サディスティックスクリーチ。全体攻撃とともにフィールドが戻ります。軽減をしてください。クラウドキリング。全体攻撃です。軽減をしましょう。観客からエーテルを吸収し、ボスのバフスタックが4つ増えてボスの弾が大きくなります。バフスタックが8まで、ギミック的にはあんまり気にしなくていいです。フィナーレファターレ。全体攻撃とともに外周が即死エリアになり、フィールドが円になります。軽減をしましょう。フィールドに黒い円範囲が出ますが、見たまま避けるだけです。エーテルレッティング。ボスから対角方向に扇範囲が順番に出現します。同時にタンクヒラー、DPS1 人に頭上マーカーが順番につき、着弾地点に4方向の直線予兆を設置します。ここは3回位置を固定して処理するのがおすすめです。基本3回位置で、扇範囲を反復横跳びで避けながら、マーカーに予兆を捨てます。捨て終わったら中央がアンチになるので集合してください。結構狭いので、しっかり中央に集まってください。直線は結構太いので、各基本3回位置にマーカーを置いていますが、扇範囲の間に予兆を置くことを意識です。ハードコア。ヘイト1、2に強円範囲です。
なんか黒い円範にも出ますが、見たまま避けてください。バンプストンプ。コウモリと白いリングのやつですね。注意点は、内側マスいっぱいまで白いリングが広がってから、近接はそのままの十字位置で当たることです。ハーフムーン。ボスが向いた方向へ反面半に攻撃です。続いて逆方向に反面半に攻撃です。ブルータルレイン。今度は4連続頭割り。中央で軽減を入れて受けます。陰性シャブルサースと、全体攻撃と同時にフィールドが死角に戻ります。軽減をしましょう。サリスティックスクリーチ2回目。全体攻撃とともにフィールドが狭くなり、縦長になります。軽減をしてください。今回は塔で受け止めたトゲの凶器と、黒い床から出現する鉄塔も壊す必要があります。塔に入るのはタンク、トゲは近接、鉄塔は遠隔が破壊します。これを3セット行います。途中、塔と鉄塔の湧き方によっては、ボスを含めて3体攻撃できる時があるので、その時は範囲で削るとお得かもです。ただし、自分の壊す担当を中心に範囲をしないと、技によっては2体目以降は減衰され、目的の対象が壊せない可能性があるので注意です。担当に関しては、北側4マスを MT 組、南側4マスを ST 組としています。ちなみに鉄塔に関しては、ダメージ床が時間とともに拡大していきます。ノーマルから鉄塔が増えただけで、これ以上の説明に関しては割愛します。サディスティックスクリーチ。全体攻撃とともにフィールドが元に戻ります。軽減をしてください。クラウドキリング2回目。全体攻撃です。軽減をしてください。ボスのバフが合計8スタックになります。ここからはノーミスでも範囲が大きくなるし、攻撃がかなり痛くなります。フィナーレファターレ。全体攻撃とともに外周が即死エリアになり、フィールドが円になります。軽減をしましょう。フィールドに黒い円範囲が出るので見たまま避けてください。ヘルインナゼル。塔が4つ出現します。必ず2つが隣り合い、残り2つがハの字になります。どんな形かっていうと、大きくこの2パターンの形かと思います。まず、塔には先に MT 組が入ります。入り方の決め事としては、下から時計回りにタンク、近接 DPS、遠隔 DPS、ヒラという順番で入ります。ちなみにヒラ遠隔 DPS は11時から半時計回りに考えた方が早いので逆から考えてください。塔が着弾したらエバラを破壊する個人 DPS チェックになります。塔に入った人はエバラで拘束され、範囲外に出ると即死なので注意です。残りの人は、エバラの間で頭割りかロール3回を処理します。アグリゲートソニックが頭割りで、扇範囲が大きいので、塔と塔の間が一番広いところに集合して処理します。スプレッドソニックはロール3回なので、塔と塔の間で一番広いところからタンク、DPS、ヒラで時計回り。なんでタンクが広いところなのかというと、実はタンクはヒラ DPS に比べてちょっと範囲が広いからなんです。加えて少し痛いのでバフを貼って受けてください。ちょっと見てみましょう。どちらが先に来るかはランダムです。スプレッドソニックなのでロール3回。アグリゲートソニックは頭割りなので一番広いところに集合。もう1セット来るので、MT 組と ST 組が入れ替わって処理します。ちなみに同じ人型を受けると即死しますので必ず入れ替わります。もし、イバラを早く壊してしまった人は、その場所からそのままボスに近づいて大丈夫です。終わったらフィールドに黒い円範囲が出るので見たまま避けてください。バッドデスマッチ。南北または東西に塔が出現します。北、西を MT 組、
南、東 OST 組で入ります。その後、コウモリが出現し、塔に入った人が鎖で繋がれます。これは繋がれたコウモリから絶対に離れてはいけません。続いて、8方向扇ハンニがアンチをずらしながら繰り返されます。コウモリは時計回り、または反時計回りに移動するので、鎖を切らないように扇ハンニを避けてついていきます。コツは隣のアンチ、2つ飛ばして次のアンチというリズムで動くと安定します。コウモリが180度回った地点で、円範囲かドーナツハンニが来るので、コウモリに表示される予兆で判断しましょう。いつ予兆が出るかというと、コウモリが90度動いた後、もしくは扇ハンニ4発目に表示されるので見逃さないようにしましょう。これがもう1セットきます。コウモリの回転方向は変わる可能性があるので注意してください。今回は私の方のハンニは、円ハンニなので離れますが、ボス側に行き過ぎると対面のドーナツハンニに当たるので気をつけましょう。ブルータルレイン、5連続の頭割りです。軽減をして中央で受けましょう。バンプストンプ、フィールドにコウモリが多数と放射状の白いリングのギミックです。時間切れの映像がありますので、それをつなげます。ハーフムーン、ボスが向いた方向へ大きい反面ハンニ攻撃です。ボスの後ろに、正確にはボスのタゲ差の外まで行きましょう。ハードコア、ヘイト1、2にかなり大きい強円ハンニ攻撃です。タンクは北側でそれぞれ受けます。終わったらフィールドに黒い円ハンニが出るので見たまま避けてください。サングインスクラッチ、8方向扇ハンニがアンチと交互にずれて繰り返されます。反復横跳びで避けましょう。陰性シャベルサースト、全体攻撃とともにフィールドが四角に戻ります。軽減をしましょう。クラウドキリング、全体攻撃です。軽減をしましょう。観客からエーテルを吸収し、ボスのバフが限界を超えます。フィナーレファターレ、時間切れになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。以上で今回の解説を終わります。もしこの動画がお役に立てたら、高評価とチャンネル登録していただけると、次回動画作成の励みになります。よろしくお願いします。